実はこれ7日続けるといびきの解消、二重顎が解消されます。いびきが出てしまう一番の原因は喉の詰まりや舌が落ちてしまうことが原因です。この動画二度と出てこないので、必ずいいねと保存をして整体に通わず一緒に健康きれいになっていきましょう。まずはじめにですね、お顔の状態チェックしていただいて、そしたら喉のところ、ここですね、顎のところにしっかり親指を置いていただいて、ここをつけます。この状態で呼吸をしながら10秒間いきますね。せーの、1,2,3,4,5,6、呼吸忘れずにやってくださいね。はい、 OK。 そしてさらに引き上げたい人、もう一歩指の半分ぐらいちょっといったところを、このぐらいですね、指1本ぐらいを当てます。この状態で顎にガシッとつけます。そしてそのまま耳のところに押さえますね。これで10秒間、せーの、1,2,3,4、呼吸忘れずにやってくださいね。こんな感じですね。はい、 OK。 そしたらお体の状態が